様こんにちは。今日もワックじいちゃんにようこそおいでくださいました。相手との距離によって気持ちが微妙に変わる、これをプライベートスペースと言います。しかしこうした画面を通すとその距離を変えようがありません。せいぜいこの程度でしょうか。ましてやこの YouTube つまらなければあっという間にどこかに行ってしまう。私と今これをご覧になり始めたあなたとは実に危うい関係なんですね。この危うい関係、人生の安息覚を今日はテーマにお話ししたいと思います。聖書箇所はルカの福音書8章23節から24節まで。船で渡っている間にイエスは眠り始められた。ところが突風が湖に引き下ろしてきたので彼らは水をかぶって危険になった。そこで弟子たちは近寄ってイエスを起こし、先生、先生、私たちは死んでしまいますと言った。イエスは起き上がり、風と荒波を叱りつけられた。すると静まり凪になった。今日はこの箇所についていつものように3つのポイントでお話ししたいと思います。1つ目は人生の安息覚、2つ目は嵐を叱る、3つ目は死の恐怖。それでは1つ目の人生の安息覚ですね。皆さんアリ地獄見たことありますか？私は小さい頃このアリ地獄を見つけてはそこにアリを入れてよく遊んだものです。子供とは実に残酷なところがあるもんなんですね。アリの歩く速さは1秒間に10センチ、時速360メートルです。アリの体長1メートルに換算するとその時速は36キロ。100メートルで世界記録を出すほどのアスリートがおよそ37キロぐらいだと言いますから、ものすごいスピードで走ってるんですね。アリから見れば普通なのかもしれません。そのアリを捕まえるアリ地獄がまたこれ半端ないんです。アリがどれほどのスピードだろうと、アリ地獄に少しでも足がかかれば一気に地獄へと落とし込む。砂が崩れる安定している斜面と水平面のギリギリの角度を安息覚と言います。アリの足がそのギリギリの角度に引っかかった途端にその安息覚が崩れて瞬く間にアリ地獄の中に引き込まれていきます。このアリとアリ地獄の攻防がまた凄まじいんですね。その様は悪の巣窟から脱出するスパイ映画、ハリウッド映画さながらなんですね。アリ地獄に引っかかったアリは垂直な壁を登れるほどに鋭い爪を駆使して難なくそこを脱出しようとします。多少のところならば素早く駆け抜けるアスリートの足もこのアリ地獄にはだいぶ手を焼かされている。何度かズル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 っとずり落とされるとアスリート苦悩の顔が画面に大きく映し出されます。しかしそこはさすがのアスリート、もがき苦しみながらようやく脱出へとこぎつけると、その刹那そこにアリ地獄の醜くも不敵な顔、その牙がうなり声を上げたかと思うと砂嵐が見事にアリに命中すると、脱出する寸前のアリは崩れ落ち、またもやぐーっと下がりながらもそれでも屈することなく這い上がる。この攻防を繰り返すうちに我がアスリートことアリは次第に力が尽きていく。これが映画シーンならば間一髪のところで脱出するんですが、自然界はそう甘くありません。ところでこのアリ地獄とは何者なんでしょうか。なんとウスバカゲロウの幼虫なんですね。ウスバカゲロウはこのように繊細でスマートな形をしていますが、まだ幼虫のアリ地獄はご覧のように不気味で大きな牙を持ち、醜くグロテスクなんですね。私たちが住むこの地上世界、まるで地雷を踏むようにどこにコロナがあるかどこにアリ地獄があるか分かりません。
常に私たちの足元は綱一粒の危うさで一気にあり地獄に落とされる。それが人生の安息覚ではないでしょうか。しかも外見は薄葉かげろうのように繊細でそそとした感じ。ところが心はあり地獄のようにグロテスク。そう思って電車に乗ってみると誰もがそう見えてくるから不思議です。2つ目のポイント、嵐を叱る。6月5日、つい先日です。熊本県人吉市や球磨村では球磨川が氾濫し、記録的な大雨。川と川に挟まれた民家があっという間に流されて20名以上が死亡しました。川の多い日本では毎年こんなことが起きています。2018年7月にはやはりこの時期、梅雨の前線の影響で西日本を中心に記録的豪雨に襲われ、270人を超える死者・行方不明者の被害が出ています。台風ともなるともっともっとさまざまな被害が去年もたくさんありました。もはやどこに家を建てても安息覚さえ確保できません。誰もが命の分岐点に立たされています。私たちはそれでも何度やっても懲りない。いくら浸水範囲を示すハザードマップを配っても見ても人ごと見過ごす人が多いと言われています。人ごと自分は大丈夫という心理が働いてしまうんですね。ところが同じ嵐でもそこが船ならもはや逃げ場がありません。足元に大波をかぶって初めて恐れ人事ではなくなるんですね。先ほどの冒頭の聖句、突風が来て船が沈みそうになり、すぐに弟子たちは寝ているイエスを起こして「先生先生、私たちは死んでしまいます」と叫びました。彼らが相談しそうになったこのガリラヤ湖、南北約20キロの楕円形の湖です。実際に沖に出てみますと、四方から風を受け、湖というよりは海のようです。そして湖の周囲が山に囲まれて盆地状になっていますので、まるでビル風のように狭い山と山の間から突然風が吹き込んで一気に天気が急変してきます。そうなると船はもうこの葉状態です。実際にガリラヤ湖でおそらくイエスが乗っただろう漁船に乗ったことがありますが、それがたとえ私が乗っていた豪華客船だろうとまるでそれは同じ木の葉のようです。たとえ凪だとしても船が漂流した状態になるとやはり不気味な感じがします。世界一周中に何度かエンジンが止まったことがあって漂流せざるを得ない状態がありました。船はコントロールを失ってただ潮に流されていくだけになんですね。どこへ行くかもわからない状態です。その自然の猛威に対しておそらく相当激しく揺れていた船の下で寝ていたのは誰ですか？そうですね、イエスです。普通なら寝てなんかいられないと思います。弟子たちから起こされたイエスはどうしたんでしょうか？今回取り上げたルカの福音書では風と荒波を叱りとありますが、別の福音書、例えばマルコの福音書を見ますともう少し具体的に書いてあります。まず風を叱り湖に黙れ静まれと言ったとあるんですね。すると静まったんです。風が止むと凪になる。確かに自然界の現象としては静まったんですが、同時に弟子たちの心の中の嵐や不安も静まり、荒波が大凪になりました。つまり嵐を叱って沈めた後すぐに弟子たちに向き直ったんだと思います。弟子たちの心の中に吹きすさんでいたのはむしろ不信仰の嵐だったんですね。そして3つ目、死の恐怖。さて、薄葉かげろう、この命はどれくらい持つと思われますか？
薄葉かげろうの命は1日持たないんですね。たった数時間の命に過ぎません。グロテスクな幼虫の期間を2、3年過ごしてようやく幼虫になったと思ったら数時間の命。セミでも1週間は生きるというのにです。儚く短い命を紡ぐ薄葉かげろうの姿はまるで私たちの人生を映し出しているかのようです。船が揺らぎ、私たち自身の存在が揺さぶられ、不安の中に突き落とされる。客船で働いている時、お客様が一様に元気を失っていく様を見たことがあります。ある時、暴風雨で船がどうしても東京港に着岸できませんでした。何度か着岸を試みるんですけども、なかなか着岸できない。一度着岸できないとまた沖に出て方向転換し終わって港に向かうまで最低でも2時間かかるんですね。朝8時の着岸予定が10時になり、10時の着岸予定が12時になりと、だんだんと着岸が遅れていきました。日本のお客様は乗船される時はもちろんのこと、下船される時もかなり早くから舷門、船のエントランスに並び始める。降りるのを待ちわびるかのようなんですね。その間、下船が伸びるために私たちは退屈させないように次から次へといろんなイベントやアトラクションを繰り出します。ダイニングも予定になかったランチやスイーツの数々を出しておもてなしを繰り返していくんですね。初めのうちはお客様もうわー得した気分と言って元気もりもり外は大嵐なんですが、ところが2回目3回目と着岸をパスしたあたりからお客様がラウンジで海をぼーっと眺め始めたんです。そしてようやく何回目だったでしょうか、3回目4回目のトライアルに成功し着岸した時にはもはや夕方になっていました。お客様から大きな拍手が出たものの、クルーもお客様ももはや疲れ果てていたんですね。私はもう少しでもはやなくなるというビンゴの景品に目をやりながら、改めて逃げ場のない船の厳しさを思わされました。そしてこれが人生の縮図だという実感があったんですね。いくら嵐でもまさかこの時死を覚悟したお客様はいなかったと思いますが、それは豪華、エキサイティング、おしゃれ、おいしい、楽しいという言葉以外は何も見つからない豪華客船の下船の寸前まで思っていた、感じていたお客様の平安、安息が一気に崩れ去っていった瞬間でした。もとより船は運命共同体です。死ぬも生きるもどちらに転んでも同じ。乗船した以上どこにも逃げ場はないんですね。私たちは今共に地球という船に乗り合わせ、世界中がコロナに恐怖しています。今も先生私たちは死んでしまいますと世界中が叫んでいます。イエスはそんな私たちに対してふっと向き直り、あなた方の信仰はどこにあるのですかと答えるでしょう。そしてなおも傲慢な私たちは、嵐にしろコロナにしろ、あなたが神ならなんで私たちをこんな目に遭わせんだ、神というのはもっと優しいもんではないのだろうかというふうに嘘吹くかもしれません。事実、十字架に釘付けられたイエスに向かってイスラエルの民たちは、神殿を壊して3日で建てる人よ、もしお前が神の子なら自分で救ってみろ、そして十字架から降りてこいとイエスを罵りあざけったんですね。確かにイエスは十字架に釘付けられましたが、それは単なる釘ではありませんでした。私たちへの愛が釘付けられたんですね。愛を釘付けた以上、もはやそこから降りるわけにはいきません。もし降りたなら
あなたへのイエスの愛が届いていたでしょうか。イエスの十字架の愛は届かなかったと思います。神なるイエスは命を死をも支配される方、神は愛そのものなんですね。十字架に釘付けられた神の愛があなたをあり地獄から永遠の命へと導く羅針盤となるのです。さて次回は死の棘というテーマでお送りいたします。イエスは死をも命をも支配される方と言いました。コロナがなおも居座り、相変わらず私たちは死と隣り合わせの中で日常生活を送っています。そしてその中で最善の選択とは何なのかをまた次回皆さんにお分かちしたいと思います。それではまた。